おはようございます。高島秀武です。今朝のコメンテーターはジャーナリスト須田慎一郎さんで、取り上げるニュースこちらです。安定した政治のもと、この国を守り抜いてまいります。国民ファーストの政治で日本に希望を。公約では教育負担の軽減を掲げさせていただきました。安倍暴走政治に海上の審判を下し、新しい政治を作る。我々は身を切る改革で教育無償化です。これを全国でやりたい。立憲民主党は真っ当な政治を取り戻します。安倍政権の是非、憲法が問われる大事な選挙です。次の世代に熱いメッセージを残してまいる。与野党のトップ8人による日本記者クラブ主催の討論会が昨日東京都内で開かれ、各党の議論が展開されました。衆議院選挙はいよいよ明日公示、選挙戦の火蓋が切って落とされます。もう始まっちゃってるような印象ですけどね。公示は明日。昨日は日本記者クラブで各党党首論戦ということですね。それでは日本放送報道部の畑中秀也デスクのレポートです。はい、昨日午後1時過ぎから2時間余りにわたって行われました討論会。自民党総裁の安倍総理大臣、希望の党の小池代表、公明党の山口代表、共産党の志位委員長、日本維新の会の松井代表、立憲民主党の枝野代表、社民党の吉田党首、そして日本の心の中野代表と、この8人が一堂に会したわけです。様々な議論があったわけですが、やはり気になるのが勝敗ラインでして、安倍総理大臣、あくまでも自民公明合わせての過半数233議席が勝敗ラインであるという認識を示しました。過半数を取った勢力が政権を取る。つまり私たちは過半数を維持すれば政権を継続してまいります。自民党の総裁としてですね、過半数を取れば当然批判指名を受ける候補として出ています。つまり自民党単独で過半数を割ったとしても、自民公明合わせて233以上であれば政権は継続という認識となります。で、一方もう一つのポイントですけれども、希望の党、小池代表が出馬しないと明言している中、希望の党としての総理指名候補は誰なのか、未だに明らかにはなっていません。政権を目指すということは一つ大きな私どもの目標でございます。いやいや、総理大臣候補には選択肢示してないんですよ。それはですね、皆様方のこの選挙の結果ということを踏まえながら考えていきたいと思っております。議論のテーマは北朝鮮の核ミサイルへの対応、憲法9条の改正、消費税の増税など多岐にわたりましたが、この中で憲法9条の改正については、この中で自衛隊を明記するかについて、与党並びに憲法改正勢力の中でも温度差があります。安倍総理大臣、山口代表、小池代表、そして松井代表です。憲法審査会の中においてですね、各党が案を持ち寄り、建設的な議論が進んでいることをぜひ期待したいと。世論調査等をやりますと、やっぱり半分以上がまだ自衛隊を憲法に書くことについては理解を示していないわけですね。自民党のその中の分かれている議論、これは我々としては見守っていくと。防衛省と自衛隊の関係、これが逆転しちゃうのではないかというようなこともこれありですね。3項についてこのような形でそのまま進めるというのは大いに疑問があります。僕は安倍政権の間に憲法の改正議論しないというのは、これあまりにも幼稚だと思うんですけど、じゃあ誰の時やったら憲法改正の議論するんでしょうかね。そして現状の安保法制の下での9条改正に異論を唱えるのが共産党の志位委員長、立憲民主党の枝野代表です。安倍政権の下での9条改憲には反対すると。枝野さんのところとは憲法に対する考え方、違いもあります。しかし、今やられようとしているやり方は反対だと。今の安保法制違憲である。違憲の安保法制を追認するような憲法改正には賛成できない。専守防衛を超えるような集団的自衛権の行使用には反対です。で、一方、社民党と日本の心は記者からその存在意義を問う声がありました。吉田党首と中野代表です。一体社民党の存在理由は何なのか。立憲民主党ができてですね、だいぶ社民党の政策に近づいてきたなという実感はございます。自民党を支援してますよね。はい。だったら一緒に自民党と一緒になったらどうですか。今は一人ですけれども、やっぱり日本の心という意地があるじゃないですか。吉田党首の発言につきましては、枝野代表もちょっと苦笑いと、そういう一幕もあったわけですが、以上、かいつまんでお伝えしていきました。はい。
今のところ、本格的には明日からということですけど、事実上もう始まってますんでね。そうですね。一番印象に残ることは何ですか？私はですね、小池さんの出馬がこれで 100% なくなったなと、この日本記者クラブのですね、この党首討論というのはラストチャンスだったと見てるんですよ。で、その中でその出馬、宣言をしなかったということは、これで完全に消えてなくなったなというのが、昨日の持ってる大きな意味じゃないかなと思いますね。完全に消えたと。で、もう一点はですね、その勝敗ラインに関して、安倍さんはですね、自公合わせて過半数、これ233なんですが、これを上回れば続投っていうね、意欲を示したんですけれども、これはある意味で、党内に対する牽制もあるんではないかなと、自民党内に対するね。これどういうことかというとですね、過半数って233なんですが、もし仮にね、これ自民党が単独でこの233を割り込みますと、間違いなく、自民党の党内での政局、つまり安倍おろしというね、安倍さんに対する責任を問う声が出てくる、強く出てくるんじゃないかなと、私は思いますんで。今全体で自民党だけでも相当の数いるでしょ？はい、288ですね。288。はい。ね。それが、安倍さんが言ってるのは自公を合わせて233でいいって言ってるでしょ？ね。こんな気楽なことはないですよね。ですからね、じゃあどのぐらい割り込んだらと、さっきの288マイナス233ですから、55ですかね。55。で、55を割り込むと、要するに、安倍さんとしては非常に大きなピンチを迎えることになるんじゃないかなと。ですから、これがですね、今回の選挙結果で一番見ておかなきゃならないところではないかなと思いますね。それと、先ほどのその小池さんの出馬が完全になくなったということで、必ず聞かれる、じゃあ主犯指名になったら誰を押すんだということですよね。そうするともう、世間はもうそっちの方でいろいろ騒いでて、自民党で党派が割れてね、例えば石破さんを担ぐんじゃないかとか、なんか意外なことを言う人が結構いるんですけど、須田さんはどういう感触が言ってますか？いやー、だからその辺が全くおそらく決まってないんだろうなと。要するに選挙後のですね、その主犯指名を含めて、希望の党がどう動くのか。つまり、さっきのね、冒頭の話とリンクしてくるんですよ。つまり、小池さんの出馬するかしないかが決まってない以上、そのスタンスを決めようがなかったっていうのが、一番大きな理由じゃないのかなと思うんですね。小池さんの腹の中っていうのは、何を計算してますか？やっぱりね、世の中の風だったと思うんですよ。これで一気に政権交代へつながっていくんであれば、私は急転直下ね、ちゃぶ台返しじゃないけれども出馬。で、私が注目したのはですね、実は東京1区なんですよ。で、東京1区千代田区を中心とした選挙区なんですけれども、ね、今言われた海田万里さん。海田万里さんの考え方からすると非常に希望の党に近い考えを持っている。そうなんです。私ももう図星でね、あれが不思議でしょうがなかったんですよ。なんで落選中の海田さんをね、ずーっと一区なんですから、ね、公認しないのかな。で、結局、立憲民主党の方からということになってるでしょ。実話の話は、そういった意味で言うと、最終的に希望の党はですね、無名の候補者を出したんですよ。一体誰みたいな、人をね。で、私はね、その東京一区から、場合によっては小池さんが出馬するというね、そういう目論みがあったんではないかなと。で、いつでも差し替えの利く人を、用意してたんじゃないかなと、そう見てるんですよ。だからこそ海田さんを入れたかった。説得力あるな、それ。海田さんを希望の党のね、公認候補に東京一区でしちゃうと、小池さん一区から出らんないですかね。そうなんですよ。で、もともと小池さんの、選挙区はですね、若狭さんが出てる。若狭さんに譲っちゃったしね。こう難しいというところもあってですね、じーっと世の中の風を見ていた、やっぱりね。党首として出るには一区なんていいじゃないですかね。そうなんですよ。で、ね、比例代表っていう話もあるけれども、やっぱり、総理総裁になるためには、やっぱり、選挙区で勝たないとダメですよ、ここはね。そうか、その辺の心理のあやというのも。だけど結構何か私見てる限りね、小池さんのその本当の心の内はわからないわけですけども、でも世間でいろいろ言われてるのは、小池さんのその、計算高さとか、勝負師のね、なんていうのかな、度胸の良さとか、いろいろ考えて、こうじゃない、ああじゃないっていうのが、なんかみんな当たってるような気がしてしょうがないんですよね。ね。
で、ただですね、その計算高さっていうのをまず高島さん冒頭に挙げましたよね。それが今の世の中の空気なんですよ。だから希望の党を決闘した時は期待感がガーッと集まって、これはロケットスタートになるのかなと私も見てたんですが、そうなってくるっていうと、やっぱり、自民党単独で233を割り込むものがあるなと見てたんですけども、やっぱり途中で失速しましたよね。希望失速。投票先比例でね、前回調査から6ポイントも減ったと、今日の読売ですけどね。やっぱり排除するというあの一言が効いたのかなと、計算高さが効いたのかなと、その一方でね、意外に男を挙げた人がいるんですよ。まあ男ですからね。やっぱり枝野さんね。立憲民主党。で、やっぱり筋を通したってのは、やっぱり枝野さんじゃないのかなと。公明党の山口さんが、あれ誰が言ったのか自分で考えたのか思いついたの知らないけど、民進党の顔をかぶった、ね、そういう政党、一見にしたあれ好きね。そこばっかりを映像で出されちゃって。まあ山口さんがああいったことを言うっていうのもね、かなり強く意識してるんだろうなと、私思ったのはですね、決闘の記者会見で、その記者の質問を受けるのに、無制限で、時間無制限でね、質問を受け付けたっていうのは、最近のね、党首の、記者会見の珍しいパターンだなと。今時珍しいですね。みんなもう適当に質問をはぐらかして逃げますからね。はい。須田慎一郎さんです。改革で教育無償化です。これを全国でやりたい。立憲民主党は真っ当な政治を取り戻します。安倍政権の是非、憲法が問われる大事な選挙です。次の世代に熱いメッセージを残してまいる。公示、選挙戦の火蓋が切って落とされます。もう始まっちゃってるような印象ですけどね。公示は明日。昨日は日本記者クラブで各党党首論戦ということですね。おはようございます。高島秀武です。今朝のコメンテーターはジャーナリスト須田慎一郎さんで、取り上げるニュースこちらです。安定した政治の下、この国を守り抜いてまいります。与野党のトップ8人による日本記者クラブ主催の討論会が昨日東京都内で開かれ、各党の議論が展開されました。衆議院選挙はいよいよ明日。国民ファーストの政治で日本に希望を。公約では教育負担の軽減を掲げさせていただきました。安倍暴走政治に退場の審判を下し、新しい政治を作る。我々は身を切る